会場にお集まりの皆様、こんにちは。ありがとうございます。お隣奥州市水沢より参りました玄武伝と申します。今日はですね、ちょっと人数も少ないのもあるんですけど、ちょっとデビューの人もちょっといたりとかしてですね、何かとドキドキしておりまして、でさらにですね、本日歌い手の大沢菊子さん、あの玄武伝で歌ってくださってる歌い手の大沢菊子さん、こんにちは、いらしてくださってますので、じゃああとお任せします。なんかね私今あの玉里地区敬老会に行って歌ってきたんです。帰り寄ったらね、通ったらなんかやってるじゃないですか、楽しそうって思って、したら捕まってしまいました。ということで皆さん、あの散々あの MC やってくれている仲間があのお知らせしていると思いますけれども、私からも言わせてください。9月17日、7日、17日、日曜日でございます。奥州市水沢の駅通りを会場に、全国から約60弱のチームが来て踊りを披露していただけます。本当に皆さん楽しみになさってると思うんですけれども、今日来ている、チーム全部出ます。ホストチームとして出ます。一生懸命皆様に感動を与えると思います。まずは今日はプレよさこいという位置づけでやらせていただきたいと思います。それでは参りましょう。玄武伝2023飛天
玄武伝さんありがとうございました、また一言いただきたいので、ね、踊り子の皆さんそのままそのままそのままで先ほどから元気な声で、大声を張り上げて踊っていただきました奈々子さん一言お願いします。入ってます、入ってます、はい、改めまして玄武伝の、奈々子と申します。はい、この天気の暑い中お集まりいただきまして、我々の演舞皆さんの演舞ご覧いただきまして誠にありがとうございます。皆さん私の、告知したいんですけれども、あの9月17日日曜日水沢の駅通りの方で奥州よさこい in 水沢というとても楽しいイベントございますので、ぜひ足をお運びいただければと思います。で本日はですね、まデビューの人たちもいたり、ちょっと人数も少なかったり、ちょっとドキドキな演舞だったんですが、でもみんな素敵に踊ってたと思うんですが、どうでしょうか。ありがとうございます。すいません、催促したみたいでごめんなさいね。ありがとうございます。我々こういう形でですね、また地元でいっぱい踊らせていただければと思います。また皆さんのお目にかかる機会を楽しみにしておりますので、どうぞ今後ともよろしくお願いいたします。本日はありがとうございます。ありがとうございました。玄武伝の皆さんありがとうございました。